勝手に宣伝だけ。新幹線、新大阪で買ったミルフィーユとんかつ、卵、ビーフカツのサンドイッチ、そしてでっかいフルーツサンド、そして大阪名物自由軒のカレーの B。 大阪のね、難波よりか南にあるね、自由軒のカレーね、こうちょっと見えるかな、あれよね、これ美味しいよ。そしてハイボール、朝パンから飲んどります。新幹線の中移動中、さてどこに行くんでしょうかね。センキュージャーニー。